僕もめちゃくちゃ楽しくて、あっという間に、時間過ぎたなって思いました。はい、開会式の時はここでめっちゃ緊張して喋ってたんですけど、今となってはもう、はい、まあ、一瞬で楽しい思い出だったなって思います。はい、まあ、やるならまた来年かなって思うんで、ぜひその時はまたご参加よろしくお願いいたします。並べ順は10位なので10位に並んでいただくようにお願いします。またその後にこちらの写真撮影をしていただいても大丈夫です。ただし時間は4時までとさせていただきます。よろしくお願いします。写真撮影のカメラは後方なのでそこだけお覚えください。観覧席は16時45分までに完全撤退していただきたいので、ゴミと忘れ物に注意して帰りやめてください。よろしくお願いします。はい、ではこれをもって第13回雷よいしょ祭りを、する前にロンドの代表からお話があります。よろしくお願いします。17代表オリブさん、18代目代表、ノリ、お願いします。あ、2人とも、ノリタンポン、オリブさんの先生、ノリタンポンもここにも出てきて、僕たちは、共演するフレロンドは今年で18代目となりますが、今まで18年間続いてきた、共演するフレロンドのロンドらしさだったり、18代目にしかないこの、勢いだったりエネルギッシュな部分をまた18代目で新しいロンドじゃないですけど、もっともっと進化した、18代目をこれから届けていければなというふうに思います。で皆さん、これからすごい
失礼しました。この共演するロンドンに期待していただければなというふうに思いますし、また、この、あ、ごめんなさい、めっちゃ飛んでました、すみません。すみません、申し訳ないです。大丈夫。ありがとうございます。そうですね。そうです。じゃあ一回話し変えますね。僕たちせっかくこのハンナリ漁師祭りというこのロンドンがちょっと主催させてもらった祭りなので、このロンドンのことを話させてもらうんですけど、僕たちの、ロンドンのどの演舞にも共通して最後に踊りは一瞬、祭りは一時、仲間は一生という言葉があるんですよ。で、実際今日も先ほども17代目代表のオリーブさんが言ってくれたように、すごい一瞬に終わったように感じましたし、踊ってる時は一瞬だし、この祭り自体もすごい一時に終わってしまったんですけど、やっぱりここで一緒に踊れた、そして最後あんだけ楽しめて総踊りを踊れたっていうのは、絶対にどこかで敵にというかライバルになるかもしれないですけど、僕たちは絶対同じよさこいが好きっていう気持ちのもとここにいて、皆さんがここで踊ってるっていうことは絶対に仲間であると思いますし、どこかで、まあ、さっきも言ったんですけどライバルになるかもしれないんですけど、また逆に言えばどこかでその切磋琢磨してお互いを鼓舞し合えるような関係性を作れればなというふうに思います。なのでこれからもロンドンだったりこのよさこいをどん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 盛り上げるためにも、また皆さんで一緒に頑張っていきましょう。今日は本当にありがとうございました。以上です。ではこれをもちまして第13回ハンナリ漁師祭りを閉会いたします。ありがとうございました。ありがとうございました。では写真撮影に移るので、皆さん向こう向いていただいて、もうぐちゃぐちゃでいろんなチームの方と隣にいます。もっと後ろから